台風10号の影響で小田急小田原線が運転見合わせになったって知ってるか？そうなの？どこがダメなの？神奈川県秦野市の東海大学前秦野駅間の下り線路脇で盛り土が崩れ落ちちゃったんだぜ。盛り土が崩れるって、すごいことなのだ。伊勢原新松田駅間は終日運転見合わせで、復旧の見通しは立ってないんだって。大変ね。小田急電鉄は他にどんな対応をしてるの？伊勢原小田原駅間は、始発から運転見合わせになってるんだ。復旧には時間がかかりそうね。そうだな。小田急電鉄は最新の気象情報や運行情報を確認するように呼びかけてるぜ。みんなも気をつけてね。今日の小田急小田原線の運転見合わせについて、みんなはどう思った？コメント待ってるぜ。